あれは何だ。評議員たちはあそこから聖なる鍵の奉納を見守るはずだったのだ。大いなる旅立ちの始まりをな。鍵はまだ使われていない。鍵を見つけろ。中に入らなければ。では一方アビタ、突入手段については考えがある。
お前は俺が嫌いだし、俺もお前が大嫌いだ。だが今手を打たなきゃ、お頭がリングを作動させちまう。そうなりゃ、俺らは全滅だ。バルタロスはコントロールルームに籠城している。鍵ならあるんだ、これ。さあ、万死で援護を頼むぜ。どうせ歓迎はされん。
あんなのわかるねえのだ。やつらを中に入れるんだ。一言でも喋りやがったらその面玉をえぐり出すぞ、うん、お前の方はそんなもんじゃ済まないがな。アルタロス、やめろ、うん、バカな。鍵を置くんだ。大祭司様に背けというのか。エイローは預言者たちが歌っているような代物ではない。アーミタ、それは異端者のセリフだぞ。そうか。オラクル、ヘイローの目的は何だ。信号的に7つ。お前は黙ってろ。はいはい、お手柔らかに頼むぜ。そのおつぶを吹っ飛ばされたくなきゃそいつらを下がらせろ。ほら続けな。聖なるリングとは何なんだ。パラサイトの細くなる生命体を排除し、ブラッドを無害化するためフォアランナーによって作られた最終兵器です。リングを作った者たちは、フォアランナーはどうなった。まさつきたか、私の想像しはリングを作動させました。その結果、彼ら及び銀河系の半径3倍以内の全知的生命体は消滅しました。計画通りです。関連データをご覧になりますか。タルタロス、預言者たちは大嘘つきだぞ。そんなはずない。大いなる旅立ちは始まったんだ。そしてエリートではなく我々ブルートが預言者様と行くのだ。
あれは何？リニコンです。何に使うの？超高速の通信システムです。周波数が。通信って一体どこと？他のリングとです。説明して。レールセーフプロトコルです。緊急シャットダウンが実行されるとシステムは自動的に待機状態へと移行します。つまり現在全てのリングは遠隔操作が可能な状態です。遠隔操作？ここから？ご冗談。聞け、ティンカーベル。もしお前が。ではどこ？リングの遠隔操作はどこなら可能なの？オークです。当然でしょう。で、それは一体どこにあるんだ？何者かが接近中。絶対は識別不能です。味方でなければ排除しろ。こちら、スパルタン117。聞こえますか、オーバー。その無線を拾え。チーフ、君はあの船で一体何をしていたのかね。ケリをつけてきました。誰もいない墓は沈黙に満たされた。私の役目は終わったようだ。だが私はまだ安らげない。質問がたっぷりある。私が尋ね、お前が答える番だ。いいわよ、始めて。